皆さんこんにちは。今回は久しぶりに中国国際航空利用で日本へ帰ります。航空券は往復で591ポンド、日本円で約11万1000円です。これは直行便の半額以下というのも、帰りの乗り継ぎ時間は9時間50分なんですが、日本へ行く時の乗り継ぎはなんと21時間35分、ほぼ丸1日です。とはいえ無料のトランジットホテルが利用できるということで、行きも帰りもそちらを利用したので、ぜひ最後までご覧いただいて参考にしてみてください。無料トランジットホテルが利用できる条件などはこんな感じで長々とウェブサイトに記載してあります。ただ私が購入した超格安チケットで利用可能かどうかはわからなかったので、とりあえずオンラインで申請してみたら行きも帰りも取れました。ただし同時には申し込めず、行きと帰りは別に申請する必要がありました。メインページからご予約というところを押すとこのページが出てきますので、その付加サービストランジットホテル、そちらをクリックします。すると無料トランジットホテル利用の際のサービス紹介がこんな感じで出てきます。利用条件として日をまたぐ乗り継ぎ、そして当日乗り継ぎでも時間が長いと利用できるようです。予約はオンラインですが、とにかく中国の航空会社のウェブサイトは不具合が多く、根気強く申し込んでみてください。日本の場合は直接航空会社へ電話するとすぐ取れるという YouTuber がいました。空港からのホテル送迎、私が利用した北京は非常に簡単だったんですが、同じ日に上海でホテルを予約した息子は空港インフォメーション数カ所で聞いても誰も知らず、結局利用できなかったそうです。というわけでこれも調べたら、上海の場合は出発ロビーの中国国際航空のチケットカウンターに行くと送迎の車を手配してくれるということでした。中国の航空会社はどこもオンラインチェックインできなかったり、できてもボーディングカードが送ってこないとか、なかなかスムーズにいかないことが多いので、チェックインカウンターいつも並んでるんですが、意外や意外、今日は非常に空いてました。ちゃんと通路際の席も確保されてたので一安心です。ただ心配なのが荷物です。乗り継ぎ時間21時間ぐらいあるんですけど、荷物は北京でピックアップしなくても OK と言われました。大丈夫かな。もう透明のビニールバッグに入れなくていいそうです。袋が中に入ってったらそう言われました。グッドニュースです。ヒスロー空港セキュリティがアップグレード。もう液体類とかラップトップとかバッグは出す必要ありません。これから早くなりますね。というわけでチェックインも早かったですし、セキュリティも早く、これから2時間ほど時間潰さないといけないです。というわけでしばらくエアサイドを散策しています。もともと回転寿司の洋寿司、最近お持ち帰りに力を入れてます。いろんな種類がありますが、1500円から3000円というところです。お隣は中華、そしてラウンジに行けないときいつもお世話になるのは絶大的人気なプレタマンジェ、イタリアンプロシュートバゲット1400円、チェダー&ピクルバゲット1220円。この2つ超おすすめです。チキン&ポークスタッフィング、とってもブリティッシュですね。 B ゲートはサテライト、シャトルはなく徒歩での移動です。 ANA 東京羽田行き212便グループ4のお客様はご搭乗ください。こっちで帰りたかった。とはいえこのところ日本帰国は中国の航空会社をよく利用してますが、全然悪くないです。ロシアの上が飛べるので早い、サービスも全然悪くないんですが、あれ、今日の飛行機ちょっと古そうです。 USB ポートがないです。私の打席のタッチパネル、反応がめちゃくちゃ悪かったです。肘掛けにリモートがあるんですが、これが固定されているので非常に使いにくい。そしてヘッドホンも1世代前のやつですね。雑音が入って全然聞こえませんでした。食事のプレゼンテーション、見た目にちょっと寂しいんですが、味は全然悪くないです。ちゃんとパンも最初からついてきてます。白ワインをお願いしたらコーヒーカップついてくれました。最短ルート、北京までは約10時間のフライトです。到着2時間ほど前に2度目の食事のサービスです。北京到着9年ぶりです。
さてどっちでしょう。左にトランスファーカウンターがあるんですが誰もいません。そして右には指紋採取のキオスク。中国初めて入国の際はこちらで指紋登録を行ってください。30日間の中国ビザ免除が再開されましたので入国カードもシンプルになってます。場合によっては混みますから機内でもらえれば記入しておくのが得策です。奥がパスポートコントロール、入国審査です。そんなに混んではいなかったんですが入国までなんだかんだ30分ほどかかりました。ターミナル3番サテライターに到着なのでシャトルを利用します。到着したのは T3E、T3D は国内線、T3C がメインターミナルです。ホテルまでの送迎サービス利用の際はトランスファーデスクへ行けとウェブサイトに書いてあったんですがそれが一体どこにあるのか。ちょうど入ってたところにインフォメーションがあったんで聞いたらエアチャイナでホテルで取ってもらった場合は一旦入国して、そしたらそこにカウンターがあるらしいです。うわ広いね。こんな感じで出てきたら地下鉄に行くところにインフォメーションとトランスファーサービスというのがあります。そこに行って受付をするとホテル名の書かれたストラップ付きの名札みたいなのを渡されます。それを首からかけてベイジンサービスと書かれたこちらで待機します。そこにこんなリーフレットが。北京と上海では乗り継ぎ時間が長い旅行者のために無料のツアーがあります。詳しくは後ほど。ホテルを予約する際4つほどあったんですけれどもこれは選べませんでした。予約完了のお知らせメールが来た時にどのホテルか知らされます。トランスファーバスは宿泊ホテル専用のバスでした。15分ほどでホテルに到着です。外観はちょっと古そうでなんかロビーはちょっとごちゃごちゃしてて昭和のホテル風ですが小綺麗です。さてどんなお部屋でしょう。3階です。一応カードタッチしないと上がれません。3011よっ。うわ綺麗じゃん。綺麗ですね。どうしたんですか。3011あっちですね。あった。はい取りました。あれこっちじゃない。よいしょ。こんな感じでございます。デスクもあってスーツケースも広げれます。窓はないのかこれ。一見窓はありそうでないですね。はいでも綺麗です。すごい。はいシャワールーム。お風呂はないけど今日は北京に出るはずだったんですけどもやめました。ホテルの周りで今日は過ごすことにします。結構ちょっと歩けばレストランとかもあるのはありますね。以前使ってるアリペイちゃんと使えるかどうかチェックも兼ねて夕食も食べに来ないといけないんでなんか買いに来たんですが、あれさっきこの辺にお店あったんですけどね。お火鍋の店、ガレージ、雑貨屋さん、便利店ってありますね。多分あれコンビニのことでしょう。あれ便利店、こっちから入るのか。こっちから入るんですね。こんな感じだ。なんかすごいおつまみがいっぱいありますね。チンタオカニ味のポテトチップスとピース21元、435円でした。現金ダメって言われてドキッとしたんですがなんとかアリペイで購入できました。朝食付きです。これ美味しそう。薬味そして味付けもみんな自分でやってますね。まあこのバッフェの種類が多いこと皆さん朝からよく食べるみたいです。これは前菜、メインはこちら。これワンタンはただ茹でてくれて薬味味付け全部自分でします。美味
しい。よろしいわ。次のフライトは12時、9時のピックアップです。ただ渋滞でバスが15分ほど遅れてきました。2008年にオープンした時は世界最大の空港ターミナルだったそうです。現在ターミナル1はリニューアルで閉鎖中。ターミナル2は主に海南航空とスカイチームです。そしてターミナル3はスターアライアンスとワンワールド。本館と2つのサテライトが C、D、E となっているのはターミナル1、2と混同しないようにということだそうです。搭乗券は持っているのでそのまま出国しますが、パスポートチェックはシャトルに乗って T3E へ移動してからです。ホテル出てちょうど1時間。シャトルで移動した後にパスポート検査です。Wi-Fi キオスク、これでパスポートをスキャンするとパスワードが出てくるんですが、接続できてもインターネットにつながらないと出てくるので、やはり eSIM 必須ですね。はい、やっぱり今度は席順に登場なし。また一色体に並んでます。ターミナル3、こんな感じです。青が本館 C、緑は国内線 D、黄色が今いる E です。北京から羽田への飛行機も A の330、またちょっと古い機材でした。シンプルな白ご飯にビーフ、サラダもなかなか美味しかったです。21時間の乗り継ぎ、問題なく出てきました。エアチャイナすごい。今回の帰国は父の一周忌。宮崎への里帰りのついでに大隅半島と本土最南端佐多岬まで行ってきました。今年は基本的に天気に恵まれ、桜が本当に綺麗でした。はい、羽田空港です。今日はこれから北京経由でロンドンに帰ります。一応オンラインチェックインできたんですが、スルーでできず2回に分けて1便ずつチェックイン。メールで搭乗券を送ってくると思ったんですけど、送ってこなかったです。その代わりメールが来て、出発3時間前に空港に来て正式な搭乗券を発見するので、それを受け取ってくださいという指示でした。さて、エアチャイナチェックイン混んでるか。やっぱり混んでる。オンラインチェックインしたとこないのかな。まあでも前回よりは全然空いてますね。あ、バックドロップないな。オンラインチェックインしました人のバックドロップないです。仕方ない、並ぶしかありません。これ並んでるのはまだチェックインが始まってないんですね。11時に来いって言ったくせに始まるのは11時からです。まだチェックイン始まってないので並んでるんですね。行ったし11時にチェックイン始まりました。バックドロップ出ますね。やっぱり係員と話したら、搭乗券に出てなくてもバックドロップに行けばよかったんですよということで、オンラインチェックインすごい手間暇かかりますけど、やっといたらちょっと混んでてもバックドロップから行けるということですね。今11時40分なのかなというところで、現在の混みようはこんな感じです。出国終了。保安検査ついてました。搭乗口105番、一番端っこですね。ロエベのようにセブンイレブンですわ。値段もそうそう同じ気がしました。卵サンド310円、午後の紅茶160円。今日はなんか空いてそうな予感。グループ分けしてないんですけど、あんまり列並んでないです。すごいね、大谷はもう至る所で一体何社のコマーシャルに出てるんでしょう。スーパースター稼ぎまくってますね。また A の330でした。備え付けのヘッドフォン、雑音ばっかりで何も聞こえません。わざわざこのために持ってきたヘッドフォン、安物ですけど全然違います。
お、今日は見た目にも美味しそうな食事。中国の航空会社のメインコースはまず外れないです。 JAL に対抗してかハーゲンダッツ、これまたヘルシーそうなサラダ。ターミナル3デザインはイギリス人建築家ノーマン・フォスター。亀の甲羅みたいなところは地下鉄乗り場です。そして屋根が茶色、飛行機が並んでいるところがターミナル3本館 T3C となります。次に出てくるのが T3D、 国内専用のサテライト、ちょっとコンパクトです。そして次に出てくるのが T3E、 ワンワールドスターアライアンスの航空会社が使うサテライトです。とにかく巨大なんで昔乗り継ぎに焦って移動した覚えがあります。はい、前回と逆側到着ですね。中国へ入国の際は指紋登録が必要なので、入国審査の前に指紋採取の端末がたくさん並んでいるキオスクがあります。以前上海では一旦登録を済ませていてもパスポートをスキャンして登録済みというレシートを受け取る必要があったんですが、今回は必要ないみたいです。パスポートをスキャンしてもレシートが出てきません。画面にこんな感じで OK サインが出ます。レシートなしで入国へ進みました。うわ、いっぱいいるわ。持ってたやつを書いとけばよかった。失敗した。これ書き込むところ少ないので、入国審査が混んでたらとりあえず並んじゃって待ってる間に書き込めばいいと思います。入国終了です。ただいまイミグレ抜けるのに30分かかりました。ということで今日のフライトは夜中の2時半、ホテルに行ってなんか食べてちょっと休憩してまだ戻ってきます。先日利用したトランスファーデスクへ向かいます。受付の後、ストラップについた名札をもらいます。ベイジンランワンインターナショナルポート、こういうのをいただきます。で、首から下げてこちらで待機。ここがフリーツアーが出るところですね。これですね、フリーレイオーバーツアーサービス。万里の頂上まで行けるんですね。朝の7時半から13時、こっちは13時半から7時とか言ってました。こちらは北京の市内観光ですね。上海もあるそうです。で、行くの？ランワンホテル？ No. No. Okay. 違うホテルですね。前回は結構10分15分待ったらシャトルバスすぐ来たんですが、今回はかかってます。ただ他のホテルのバスは続々と来てるみたいで、もう3グループぐらい行きましたが、もうそろそろ25分ぐらい待ってるかな。タイミングですね。やっと来ました。ただいま7時18分、45分ぐらい待ったかな。一見そんなに綺麗じゃないんですけど、綺麗です、中は。はい、ツインルーム、ツインベッド。お、結構ツインって言っても結構大きなベッドですよ。セミダブルぐらいですね。セミダブルが2つ。ここは1階です。反対側にレセプション。デスクもあって、お水もあって、スリッパ。USB はないですけど、電源。まあシャワーだけですね。はい。まあそんなにここは綺麗っていうわけじゃないですけど、これちょっと古いかな。お風呂ちょっと古いです。まあでも無料ですから。はい、こんな感じです。これを持って帰ろうかなと思ったらノンギフトって書いてます。ガスマスク？あ、火事の時にマスクだ。はい、こっちが本館のレストランで、こっちが別館。私の部屋はこちらでした。で、間にレストランが出てますね。結構周りにお店ありましたね。メイン通りに近いせいか。こちらがレセプションです。頑張っておしゃれにしてます。
空港機内から見ましたけど、なんかすごい花粉がすんごい飛んでますよこれ。周りには大通り沿いに結構レストランがあって、店によってはローカルで随分と混んでました。酒屋さんにお茶屋さんなんで、これかコンビニ、もうここで何か買って帰ります。頼みやすそうですね。こちらはホットポテトでした。銅鍋って書いてますね。もう今日お腹いっぱいなんでカップヌードルでやめときます。あとビールとこの間美味しかったガーリックフレーバーのグリーンピースピーですね。12時20分15分で到着しました。バスはさすがに空港ガラガラ。ホテルを出て28分で保安検査を抜けてきました。シャトルに乗ってその後出国審査です。突き当たりがイミグレーションです。すでに12時半過ぎてますから、ほとんどのお店は閉まってますが、デューティーフリーは開いてました。乗り換え時間が短い場合はわざわざホテルに行くのも面倒ですけれども、今日のフライトは早朝2時半、いっぱい人が寝てます。ホテルでシャワーを浴びてちょっと仮眠する方が楽かもしれませんね。飛行機帰りました。 A の350、最新型エンターテインメントシステムがついてます。タッチパネルも感度が非常にいいです。日本語の映画がないのがちょっと残念ですが、ハリウッド映画もちゃんと入ってます。ロンドンまでは8200キロ、約10時間のフライトです。時間が時間ですから、最初の機内サービスは簡単なサンドイッチでした。朝食はチャイニーズブレックファストを頼みました。赤飯風のおかゆ、パックに入ったザーサイを乗っけて、それに味付けしたゆで卵、パンがあるのに肉まんまで出てきました。ベイクトビーンズも好きですが、機内でこんな朝食が食べれるのは最高です。日本人は自動ゲートが使えるので焦っていかなくても大丈夫。エアチャイナ上海経由と北京経由両方到着です。なんとちょうど息子と同じタイミングで到着しました。恐ろしいデスティネーションタグが取れてるのに荷物はちゃんと来ました。これなのかな、すごいですね。中国国際航空は中国東方航空や深セン航空に比べると機材がちょっと古い気がしますが、食事も悪くなく英語が通じにくいこともありますが、クルーは非常に親切です。乗り継ぎ時間が長い場合は無料トランジットホテルもつきますし、今度チャンスがあれば上海または北京で無料のツアーもぜひ利用してみたいと思います。